じゃあこんにちは。はい、豊さん、また3連戦終わりましたが、はい、ねえ、この今回はどうでしたでしょうか。今回ね、うん、まあ天候の影響もあったし、まあいろんなことが起きたまた3連戦だったけどもね。なこの3連戦の前までのいろんなチームの流れと、うん、またちょっと変わったチームもあったり、ちょっと変わってきたな、うん、いろいろね、はい、まあセリーグからちょっと振り返ってみたいと思いますが、はい、まず結果がこちらのようになっていまして、はい、赤で囲んだチームが勝ち越しと、はい、でまあここは1勝1敗ね、うん、DeNA ヤクルト戦はちょっと雨で1試合中止になったので、ね、はいはい、1勝1敗ということで、まあ巨人は何をやってもうまくいくね、はい、今はそんなチーム状況ですか。そうだね、まあ、あのローテーションの中で、はい、まあ、若い新戦力と言われてる人間が、うん、まあ、3人入ってんだよね。まあ、6人中半分が若手ということで、この3勝のうちに、まあ、戸田が勝利挙げたりだとか、はい、赤星が、うん、初勝利したとか、はい、なんかめでたいニュースが多いんだよね、はい、うん、その中でそうだな、吉川も当たってきてるし、ね、一番に入っていい働きしてるしね。でポランコホームランは打つわ、選球眼がいいよ、うん、やボールをねよく見る、うん、ということは岡本につながるっていうことだよね。であの3戦目なんかもさ、うん、やっぱ満塁を作って中田翔が満塁ホームランという、うん、で岡本もその試合ホームランを打ったりだとかさ、はい、非常にこう何をやってもうま今うまくいってる、まあ、坂本もいいしさ、はい、なんていうの、まあ、外国人強いて言えば中継ぎに入ってる外国人がちょっと不安定なだけで、うん、はい、あとやっぱ大勢が点取られてるけど最後はちゃんと締めてるというさ、うんうん、いうことも言えるし、はい、だからこの3勝っていうのは本当になんかチームがうまくいってる、うん、3勝に感じたよね。なるほど。で一方阪神、あとでもちょっと話すけどね、うん、話すけど、やっぱりみんなで一生懸命戦おうとする気持ちはわかるけど、はい、やっぱ先行されていくとさ、うん、やっぱ追いついていったりとかそういうのきついよね、うん、で先行した試合もあるんだけどすぐ同点だとか逆転されて、最後追い詰めるんだけど一歩届かないというような、まあ、試合展開でね、はい、でやっぱチーム状態を見るとあまり良くないということが、うん、もうその展開からあの試合の展開から見てもなんかすごく分かる。だから昨年の阪神っていうのは先行したら、うん、やっぱりピッチャーが良かっただけにそれを守っていってたんだけど、はい、今年はやっぱ簡単に点を上げるね。なるほど、うん、これをなんか抜け出す道っていうのはまあ後でねちょっと話したいと思うけど、うんね、だからまあ巨人は何をやってもいい3連戦だったなっていうようなね、はい、まあ、そんな感じ。はい、で中日、はい、広島、うん、で広島は非常にいい状態で、はい、名古屋に入ったんだけども、まあ、中日が強かったかというとそうでもない、うんうん、広島が打てなくなった、うん、急に、うん、これもなんか原因があるんでしょうかね。まあ、中日のピッチャーも素晴らしくいいっていうのはあるよ、うん、まあ、柳が最後の試合完封したりだとかさ、はい、で絶体絶命のところをリリーフ陣が踏ん張ってサヨナラに持ち込んだとか、うん、そういうのがあるにしても、うん、広島の バッター陣野手陣がやっぱここ一番打てなくなってきたね、うん、これは中日のピッチャーが良くてそれが打ち崩せないとかいう話ではなくてちょっとまあでもそうだな、確かにいいよピッチャーは、はいはい、ピッチャーはいいけども広島のバッター陣に問題がやっぱちょっとあるかな。なるほど、この3連戦の前までとは状態がちょっと違ってきてるっていう。で勝ち越したけども栗林が昨年ほどの安定感がないというね、うん、なるほど、はい、うん、いうようなところで、まあ、中日がホーム3連勝、うん、やっぱこれで波に乗っていけるかな、うん、で中日の方はやっぱ大島が元気だわ。あ、はい、大島岡林、うん、まあ、こう1、2番の働きがあったりだとか、はい、まあ鵜飼をね3番に入れて同点タイムリーとかね2戦目にはこう導くような、はい、そういう活躍をしたんだけど、うん、次の日がいかんよ鵜飼、はい、プロ野球ニュースで俺は鵜飼をボール球でも何でも振ってたのね、はい、でもこれは若いから仕方ないって言ってた、うん、でも振るっていうことがあの打席であの場所でバットを振らないと何にも起きないし、うん、振るっていうことは大切だと、はい、その振るっていうことが同点打を生んだとという解説をしたんだけどもさ、はい、次の日か振らないんだよ。なんで？でもなんか言われたんじゃないの？ボール球振るなとか。なるほど。うん。俺のプロ野球ニュース見てないのみたいな。見てないですね。見てないよな。まあそんな感じだったんだけど、はい、まあだけど立浪監督がね、まあ打てなくてもなんか3番に入れて。うん、
打てなかった結果で2戦目出なかったんだけど入れてやっぱ経験を積ませるという、だからその使いながら3連勝したっていうのはすごく大きいよね。でビシエドも上がってきてるし、はい、調子が出てきてる、うんね、その中で阿部、阿部がよく頑張った、マスターが、ね、これね、マスターは本当は高橋周平がセカンドに入ったらポジションがなかったのよ、はいね、でもそのないところ高橋周平が怪我で離脱したところを埋める以上の働きをしてるね、うん、柳は完封したけど、はい、1点を叩き出したのが 1-0 で完封したけどね、うん、その1点を叩き出したのはビシエドと阿部、うん、だからここら辺がやっぱこううまく噛み合ってくるといいということだよね、うん、だからあの点が取れるということ、はい、だから阿部っていうのは本当しぶといなっていうね、うん、もうひげがなくなってマスターじゃないみたいだけどまあまあでも本当にな、阿部の頑張りっていうのはなんかこう心に響くものがあるもんね、はい、うん、で広島は、うん、大瀬良、森下、はい、ね、が投げて、うん、まあ今日遠藤だったかな、投げたんだけど、ここで本当は2勝ぐらいはしときたかったよね、はい、でも3連敗した、はい、ちょっと調子が落ちてるでね、その中で小園、DeNA 戦ではさ素晴らしいバッティングを見せた小園だけどさ、うん、はい、やっぱねちょっとね焦ってる、結果を欲しがって、なるほど、うん、なんかそうですね、この3連戦ちょっと今までとは様相が違う、なんか違いますね、違う違う、うん、それをまあ筆頭に挙げたけども、はい、まあ他のバッターたちも良くないよ、うん、良くないけども、あの小園がね、うん、やっぱこうもうチームを引っ張るんだっていうぐらいのつもりでやらないと、うん、調子は維持できない広島ので、末金っていうのが、はい、ホームラン打ったね、末金選手 ね、はい、だからああいうバットも育ってきてるしさ、はい、だからそういう、まあ、ホームランを勝ちに結びつけたいよね広島はね、うん、だってホームランが価値が下がっちゃうから、せっかくのホームラン、そうそうそう、うん、だから、まあ、広島ちょっと踏ん張りどころだなっていうのがね、はい、ただ中継ぎ陣がねやっぱりねちょっと不安定だね、ちょっとバタバタする、だからここら辺もやっぱこう少年を入れとかないと、うん、スタートダッシュは良かったけどもこう落ちてっていうような、うん、ちょっと兆候が出てるからちょっと気をつけた方がいいね、この中日戦で出た、じゃあうまく切り替えができればいいですが、うん、そうだね、で中日も打てない広島相手にもう苦戦したんだよ、うん、全部1点差だったかな、全部1点差だと思うんだけど、うん、でもビシエドと阿部がいる、はい、で大島が元気、岡林がそこそこやる、うん、そうなってくると点は取れ出してくるから、これから、うん、やっぱこれからもうちょっと調子が上がってくる可能性があるね中日は、うん、はい、はいはい、続いて DeNA 対ヤクルト、はい、DeNA が先手を取った、うん、なぜかヤクルトバッター陣が状態が悪い、悪くて最初先勝された、だけど次に、勝った試合は山田がホームランを打つ、はい、村上がサヨナラを打つ、はい、長岡がいいヒットを打つ、良、うん、くなったところで雨で中止だもん、ちょっと流れがねちょっと止まっちゃうっていうヤクルトにとっては嫌な中止ですね、うんうん、それとなんていうの、高橋奎二がやられたんだよね、はい、だからああいうじゃんがやっぱ勝っていかないとダメだなっていう、うん、まあ、延長になって梅野がね、梅野に勝ちがついたっていうのはいいかもわからないけども、はい、こう負けた試合は高橋奎二やっぱこう勝っていかないとね、うん、うん、まあ、ヤクルトは苦しいかなという、まあ、奥川もちょっと離脱したしね、うん、だからそういう意味では高橋奎二しっかりしないと、はい、先発ピッチャーがどんどんいなくなっちゃうよという、まあ、そういう試合だったね、まあ、一勝一敗で分けたけど、うん、はい、はい、で阪神9連敗、はい、どうする、どうしちゃいましたかね、まあ試合前の円陣とか見てるとね、はい、うん、みんな笑顔でよし今日はやろうっていうような、うん、そんな感じだったんだけどね、はい、3戦目なんかも、うん、もう開き直ろうよみたいな、うん、よしみんなで楽しくもう一回ここからスタートしようよって言った矢先に満塁ホームランを打たれると、出鼻をくじかれてもうがっくりと、試合ごとで切り替えをうまくしているのかなっていうような、うん、試合開始前の様子だったりするんですけど、まあまあそうだよね、まあまあ大体やるんだけどね、うん、そういうことはね、うん、だけど何が足りないかっていうとさ、昨年ほどやっぱピッチャーが良くない、うん、うん、良くないだけにやっぱ頑張らなきゃいけないのはやっぱ野手陣だよね、はい、で今日の近本が先頭バッターで止めたバットでヒットを打ち、まあ、塁に出た、はい、ランナーセカンドで佐藤、うん、インサイド三振という、
まあ赤星がやっぱ素晴らしいボールを投げたんだけどさ、だからあそこら辺でやっぱり4番っていうのはやっぱ先制してほしいよね。まあそれは毎回打てるわけではないけどさ、はい、毎回打てるわけではないけど、やっぱ佐藤っていうのがさ、やっぱ阪神の一つのキーマンであれば、やっぱ佐藤がなんかこうなんとかしてほしいっていうことはあるよね、うん、でもこの連敗は何が原因とかっていうよりは何か手立てはないですか ね、まあ、ねチームのねバランスを崩したのが、うん、やっぱ開幕戦だよ、はい、7点差をヤクルトにひっくり返されたっていうのがずっと引いてるね。うまく切り替えが難しいですか ね、うん、そうだね。でね、昨日の試合でも、うん、あったんだけど、佐藤がハーフライナーでショートに打った、うん、で近本が飛び出して、はい、うん、ゲッツーを食らってゲームセットになったんだけどさ、あれはね、ギャンブルスタートだからもうしょうがないのよ。もう飛び出してるのは仕方ない、仕方ない、はい、もう振りにかかったらスタートだからさ、はい、サードランナーは、はい、やっぱそのぐらい切羽詰まってるっていうことだよね。普通切羽詰まってなかったら、あれはギャンブルスタートじゃなくて佐藤だったらまあゴロゴーでもいいからなっていうような、ギャンブルスタートとゴロゴーっていうのは、うん、はい、ゴロ転がってから、うん、ギャンブルスタートっていうのは、うん、振りかかった時に一歩乗せちゃうんだよね、うん、だからその違いがあるから、あれはね近本にね帰れって言われても、帰れって言ってもそれは酷な話だ。そこのケースではやっぱりそのギャンブルスタートっていうチョイスは正解ですか？だからそこで、はい、例えば阪神がこんなに負けてなかったら、うん、そんなギャンブルじゃないゴロゴーで行ってくれっていうふうに多分、うん、そのぐらい余裕があったと思います。でもあそこでやっぱり同点にしたいっていうのが気持ちの表れだよね。なるほど。ちょっとはためから見てると焦りを感じるよね。まあ悪循環になってるってことですね。まあそうだね、うん、だから、まあ、腰を据えてもうやるしかないかなって思うよね、うん、まあ甲子園に帰れるだろうから、はい、まあ、甲子園、まあ、出直してほしいというふうにまあ思います。なんとか一つ勝つとまた雰囲気が変わってきますね。ああ、もう全然変わるよ、うん、だからまずは一つをね、はい、みんなで集中して、うん、もう高校生に戻った時の、うん、負けたら終わりだぐらいのつもりで一つを取りに行く、うんうん、だけどやっぱこう連勝っていうのはあるなあ、なんか今年なあ、はい、まあ、そういうセ・リーグでした。はい、はい、続きましてパ・リーグですね。はい、パ・リーグね、はい、パ・リーグはね、うん、コロナが出ちゃったんだよね。そうですね、楽天の中で、うん、ね、主力のコロナが出てしまい、まずね、じゃあ楽天とソフトバンクから行こうか、はいはい、そのコロナの影響で則本が飛んじゃったんだよね。はい、これ2試合が中止ということですよね。そうそうそう、はい、で涌井が投げるんだけどもさ、はい、涌井もすごいな、うん、急遽先発だよ、はい、それで1安打でマウンドを降りるんだけど、その1安打が柳田のホームラン、キャッチャーのミットがついてんだよ、もう、そうですね、取ろうとしてて、そうでしたね、それをレフトスタンドに放り込むんだから、それで 1-0 で負けるという、はい、まあ、楽天のピッチャーもそれから1点に抑えていくっていうリレーをするんだけどさ、うん、楽天のピッチャーもいいけど、やっぱ千賀は大したもんだな、うん、その1点を守りきるんだもんね。だからまあソフトバンクの勝利になった、うん、でもソフトバンクっていうのは非常に状態が良かっただけに、はい、相手のコロナで中止っていうのが痛かったね。なるほど、この3連戦だから、まあ、まあ仕方ないかなっていう、うん、感じがするよね。これでね、どちらのチームもこうコンディションがね変わってしまわなければいいですけれども、そうなんだよね、うん、だからこうせっかくいい感じで試合運びしてたのに、うん、できないという、ちょっとでこれ全体練習ができなくなったという、はい、ね、だから非常事態だね、楽天はね。そうですね、まあまあ投手陣がいいだけに、うん、まあ打者のねリズムが狂ってなければいいけどね、はい、はい、でロッテと西武、はい、ロッテはマーティンが良くなったらいいよって言ってたんだけど、うん、はい、マーティンは打たない相変わらず。でもレアードが良くなった、ね、少しね、うん、レアードが良くなって佐々木朗希が勝ったと、うん、で二木も勝ったね。二木って、まあ、昨年開幕投手だったんじゃないかな、うん、だけど勝てなかったんだよね去年あんまりね、はい、今年はねすごく良さそうだし、うん、ロッテの3連勝、はい、あ、これはうなずけるよね。はい、で高部とかも躍動してるし、うん、まあ平沢大河、うん、もうやっぱり良くなってきてるしね。はい、だから徐々に状態は上がってきてるけど、中村翔吾がコロナのかかっちゃったんだよね。ね、もうあちらこちらでコロナで、いや出てくるな、うん、でも佐々木朗希はやっぱ大したもんだな、うん、でもちょっと見たけどさ、やっぱ球の勢いが違う、で、うん、今日はなんか13三振でしょ、うん、
なんか何食わぬかし淡々と投げますね、160キロ、うん、で受けたキャッチャー松川が右へ、はい、の初めての長打かなプロ入り、うんうん、やっぱここら辺もやっぱこうチームのバランスというか状態が良くなってきてる、はいね、だから徐々に上がってくると思うよ、はい、で一歩セーブちょっと心配なね、怪我のニュース入ってきましたけれども、うん、だからオリックスにさ、うんね、最初山本にやられて開幕ねそこから2連勝して、はい、で日本ハムでも勝ち越して、はい、怪我に山川そうです森、はい、もう主力のお二人そうだね肉離れと骨折、ね、はい絶好調の山川選手と骨折ちょっと言いたいですね、まあ、扇の要ねキャッチャーで守りも重要だし、はいまあ、打つとすればクリーンアップが2人抜けたわけだから、はい、そうですよで今日なんか源田が3番打ってたからねそうでしたね、うん、ね同時にそんな2人もっていうタイミングもあっているのが、ね、タイミングがな、ね、で昨年も怪我で泣いた西武だから、うん、今年はそういうことに慎重に、ね、体作り、まあ、してるというふうに思ったんだけどやっぱ怪我人が出てしまうとでその中でやっぱミスで勝負を落とすとかね試合を落とすとか、うん、ちょっと流れが非常に悪くなってきてるねそうですね、うん、ピッチャー陣はそこそこ頑張ってると思うんだけど、はい、やっぱそういうバッターたちが抜けるとやっぱ得点力が不足するよね、うんここら辺はやっぱこう辛抱しなきゃいけないけど、うんまあ、昨年使った若手がどのぐらい躍動してくれるか、はい、帰ってくるまでどのぐらい踏ん張れるか、はいまあ、ここが勝負だね、うんうん、ここ明後日から試合がまたあるけども、うんはい、そこからがやっぱこう踏ん張りどころになってくると思うよ西武は、はいねまあね、山川選手とかもどのぐらいで戻ってこれるのかっていうのもやっぱ森もそうだけど、うん、骨折も肉離れもそんなに変わらなくてねやっぱ走れないと復帰できないし、はい、やっぱ森なんか投げる指でしょ人差し指、ね、だ投げれないともう戻ってこれないし、はいまあ、バッティングができると思う DH があるからね、はい、だからまあそういうので早く復帰できればいいけどさ、うん、だけどそんなことも言ってられないし万全で戻ってもらわないと困るしね先長いから、はい、だからまあ西武はちょっと苦しいかなっていうふうに思うよね、うん、そうですね、はい、で、はい、オリックス日本ハムはいなかなかちょっとあのね日本ハムの勝ち星はでね、山岡が勝ったっていうのでかいね、オリックスは、うん、何日ぶりだっけな、山岡が勝ったの301年ぶりぐらいに勝ってる304日ぶりですねああ、だから約1年ぶりだよね、はい、で、山岡ちょっと心配してたのよ、オープン戦の時はあんまり良くなくてそうですね、豊さんそのようなことを言ってました、うんうん、だけど、やっぱり一つ勝てたということがね、うん、非常に大きいしあと山本宮城、もう順当に勝ったよね、うん、でいやあの山本は151キロのフォークボールもうビッグボスがあんなの見たことない打てないよって、うんうんうん、まあ相手の敵将がねお手上げになるぐらいの圧巻のピッチングを見せてくれたってやっぱすごいな、うん、山本って、ね、あれですよねフォークが151キロって速さもですがちゃんとこの落ちるいや落ちるんだよ、 ですよ、ね、しっかり落ちるんだよそれであの球速だから、うん、そう打てないよ俺打てますかって打てない攻略するのであれば振らないだからなんていうの見えなくなると思うよボールがね、うん、それと、うんまあ、吉田正尚、はいまあ、杉本が少し上がってきた、はいまあ、吉田はなんか本来の調子になりかけてる、はい、で杉本はもうちょっと時間かかるかもわからないけども、はい、まあ昨日の試合かなランナー一塁でフルカウントで右方向に無理やり打った打撃があるんだけど、はい、でもああいうバッティングができるからやっぱこう戻ってくるようなっていうような想像がつくよね、うんうん、兆しが、うんはい、やっぱ技術的に高いものは持ってるなっていうのを昨日見せてくれたからちょっと安心した、はい、だからバッティングも非常にあの打線も上がってくると思う、うんなるほどうん、で日本ハム、はい、日本ハムはね、うん、注文したいことは清宮を使ってほしいということなるほど、まあ、清宮はね、うん、今年やっぱ違う違いますか、うん、やっぱ打ち方が違ってきてるから、うん、出せば結果はねある程度出してくると思うよ、うん、それと日替わりメニュー日替わりメニューっていうか日替わり打線をある程度落ち着かせてあげた方が選手はこう落ち着いてできると思う、うんうんまあ、今日俺何番だ今日出るのかみたいな感じのそうそうじゃなくてねじゃなくてある程度もう見極めはできたと思うんだよ、はい誰を育てて誰を控えにするとか、うん、で誰を中軸に置かなきゃいけないっていうのは、うん、ある程度見えてきたと思うんだよねだから早くそういうことをしてあげた方が落ち着いて俺はできると思うんだよね、うん
うん、でその中でやっぱ清宮を使ってほしいし、うん、まあ、万波、今川、今日ホームラン打ったけどね、はい、まあ、今日というか昨日かホームラン打ったけども、うん、そういう選手をもう抜擢をして将来を見据えてやるんであれば、うん、そういう風な布陣もいいのかなっていう、で近藤の打順だけは、はい、やっぱ不動であってほしいよ。3番だったら3番、1番だったら1番、はい、やっぱあの選手だけが他のピッチャーエース級と対等に戦えるバッターの唯一の一人だよ。うん、唯一のバッターだから近藤だけはやっぱこう固定をしてあげてほしいなと思うね。それはもう近藤選手がその方が断然やりやすいということですね。いや、やっぱね、うん、打順でもやっぱりリズムなんだよね、はい、こう一番から始まってまた回ってくるこのリズムっていうのはやっぱね染み込んでるはずなんだよ、うん、だから今日は一番、今日は5番とかやったら1番だったらあすぐ回ってくる、5番だったら相当回ってこないからね、1番を経験した人間は、はいはい、だからそういうのでやっぱりリズムを崩しやすいんで、だから近藤だけはなんか決めてほしいなっていうようなそんな感じがする。例えばじゃあ近藤選手は何番がいい？やっぱ3番がいいと思う。 うん、でも4番がいないんだったら4番を使う、はい、で外国人せっかく取ってきてるんだったら、はい、やっぱりそこら辺を外国人でクリーンアップを固めて、うん、若手を少し楽なポジションで伸び伸び打たせてあげるって、うんうん、そういうのもいいのかなっていうふうな思うよね、はい、まあそろそろもう見極めてあげないと、うん、ちょっと日本ハムはこのまま苦しい状態がずっと続くのかなっていう感じがするよね、うん、なるほど、うん、じゃないと来年がまた見えなくなってくるということ、うん、早く設定してあげないとね、はい、だから頑張ってほしいなと思うよ、うん、ね、ビッグボスかっこいいし、ビッグボスかっこいいですよね。スタイルもいいですしね。そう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 、本当に。ね、でもうお手上げの時はお手上げだって言っちゃうしね。いや、ね、あんなのみんな打てねえよみたいな。そんな言っちゃうしね。はい、まあまあ潔いし、はい、ね。だから頑張ってほしいなと思うよね。うん、この3連戦を見てコロナと怪我の影響はって書いてあるけども、はい、やっぱ西武は怪我、はい、楽天はコロナ、はい、ね。コロナ対策万全にしてると思うんだけどさ、うん、これがなかなかね、もう対策だけではちょっとどうにもならないと、ね、どうにもならないね、うん、で PCR 検査を受けて無症状、うんうん、それなのに出れないとかね、うん、もどかしいことが続くから、ね、うん、だから、まあ、せっかくいい具合にスタートを切れた2チームが、うん、ね、怪我とコロナでちょっと足踏みをしそうな感じがするこの3連戦だったね。はい、はい、また次の3連戦はどんな風に各チームなっていくんでしょうかね。まあなぜか知らないけど今年は連勝連敗っていうのがすごく多いですよね。多いから、うん、やっぱチームのその雰囲気だとか、まあ、初戦取ったチームがもう全部押し切るわけでしょ、うん、だからなんとかこう抵抗して面白い展開に持ってってほしいよね、うん、はい、ただやっぱりこうここまで見てきてやっぱ巨人がこのままだと走りそうだけど、うん、だけど若手のピッチャーを先発で据えてる、うん、これ崩れる確率も高い、まあ、不安定な部分だけども、うん、やっぱ他のチームがやっぱそういう人間を叩いていかないと、うん、若手って自信をつけるとどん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 乗っていっちゃうからね、うんうん、そうなってくると巨人が走り出すっていうこともあるし、うんうん、だから気をつけなきゃいけないしね。はい、うん、まあ、パ・リーグの方は、まあ、ソフトバンクはまだ負けてないというね、はい、だから、まあ、ソフトバンクもまた引くのか。だから、まあ、野球は分からないけど、接戦は多いことは多いんだよね。はい、うん、だから、まあ、頑張ってほしいなと思います。はい、はい、とにかく阪神は一勝目指して、まあ、とにかくね、うん、本当にね、一勝したら流れは絶対変わるから、はい、まあ、頑張ってほしいと思います。はい、はい。